ベイスタンド側からのコーナーキック、キッカーは中里です。中里の左足ニアです。セカンドボール飛び込んでいきました。 YSCC 横浜この勢いをゴールにつなげました。そしてそのゴールを決めたのは松井大輔です。この中里のボールニアでフリックしてヘディングで押し込んでいったのは最後松井大輔でした。まあ、ニアでドダテがフリックしてその後松井が頭で決めていきます。中の茅沼を見ています。さあここで起点を作れるか。茅沼ドリブル、そして通った。さあ打てるか福田、シュート決まった。ゴール、先制点は青のチームは SCC 横浜。茅沼の抜け出しから福田右足見事に決めていきました。手がたたえます。ご覧ください、中央から出た前線で収めた茅沼です。このキープ力、そして見事のパス抜け出した福田、少し長くなったと思われましたが右足見事に決めていきました。振り切った右足、ゴールキーパーキャプテンも今シーズンは任されています。しっかりと射抜いてきました。同点、副キャプテン茅沼今シーズン初ゴール。 YS 横浜この前半のうちに追いつきました。1対1、非常に悔しい結果に終わった YS 横浜、その中でこの前半のうちに見事同点に追いつきました茅沼。菊谷ナイスセーブ、アルナウ、しかしまだヘディングで折り返して、さあ攻防が続く中でカエルバのシュート、2得点連続カエルバが決めた。1対2、 YS 横浜前半のうちにリードを奪いました。カエルバの今日2得点目となるゴール、もう一度ご覧いただきましょう。このフリーキック、まずは菊谷のこのシュート、アルナウビッグセーブ、しかしその後しっかりとボールをつないで YS 横浜、古賀から茅沼というところでした。この競り合いの中で最後までボールをつないだ、フリーキックは YSCC 横浜のボールです。前線に人を集めてロングボールを送ります。左サイド大島競り勝って、うまく頭で落として福田翔、左足のシュート、セカンドボール決めた。 YSCC 横浜追いつきました。1対1、決めたのは先ほど投入されました24番田原蓮斗です。5分台に入っているというところでうまく頭でつないで福田翔のシュート、そしてそのこぼれ球に詰めていたのは24番の田原蓮斗、そして今笛が鳴りました。松井縦へのボール、横に叩く田場、中のボールついていった、田原が持った、ヒールで落としてグランダクロス上げていった、押し込んだ。 YS 横浜まずは先制ゴールを奪いました。さあまずはこの後半序盤 YS 横浜にスコアが、この右サイドの混戦斜めに入れて田原ヒールで落としてグランダのクロス、46番の古賀のシュート決まりました。さあ今シーズン初勝利に向けまずは貴重な先制点を奪いました YS 横浜。茅沼1人かわして、さあオープンスペースに田場がドリブルで運びます。中央に福田、低いボール入ったって決めた、1点追いつきました。ナイスシュート決まりました。21番の福田翔です。福田の今シーズン2点目が入りました。このタバディエゴ、見事なクロスが入りました。まあ、中央しか人数揃っていたんですが、中ディフェンダーの視野の死角から
現れるような福田の見事な動き、そしてそれに合わせるようにこの低いクロスのスピード、そして外を回るロリスです。堂本はドリブルがある、ふわっとしたボール、福田決まった、2点目福田翔、見事に大外から飛び込んできました福田翔、今日2点目、 YS 横浜同点に追いつきました。出てからのこの柳の左足、ドンピシャリと合わせた、後ろから勢いをつけて上がってきました福田です。このピンポイントのいいクロス、ドリブルで引き上がすクロスが入る、ヘディング決まった、逆転 YS 横浜逆転に成功しました。見事なゴールが決まった、ここでその力を出してきました、ルーキーの堂本、見事なクロスから長身の大島、 YS 横浜が白い壁、今治の守備陣形を崩してみせました。ここで逆転3対2になりました。さあカウンターになります、オフサイドはないよ、オニエダスピード持っていく、さあ中にティネリも来ている、ファーサイドも1人は待っている、ティネリがさあ誰もいない、シュートゴール、4点目決まりました、 YSCC 横浜4点目を決めました。うなだれる今治、歓喜の YSCC サポーターです。マステミのプレー、来るしかなかった今治の裏をついてスピードを見せました、オニエ、そして中に走って要求したディネッリの左足です、見事に決めました。まあ、必死で戻りました今治も、まあ、一歩届かずうなだれます。ここはホイッスルはありません。中にボールを入れてくる、ヘディング決まりました、福田今シーズン4ゴール目、前節に続き2試合連続のゴール、この時間帯にしっかりと決めてきました福田、このシーンです、タイミングバッチリでした、これでチームトップの4ゴール目、22歳の福田が躍動します。この後半序盤の入り方一つ大事になってきますが、いきなりチャンスを作る横浜、左足のシュート、2試合連続2発、福田が後半早々に決めました。星川監督もこの表情でした、あっという間の2点目、胸で合わせて中切り込んで体の強さを見せました。も対応したんですが倒されず、左足を振り抜いて2点目、今シーズン5ゴール目、福田の活躍もあり点差を2点、中里左足、移籍後初ゴールはビューティフル、直接フリーキックです、1点返してきました。中里の左足のキック、低弾道でゴールに吸い込まれていきました。壁の間を
もう一回左に広げます。さあ堂本、右足で晒しながら左足に入れてくる、ファーサイド柳で詰めて同点。後半から右のウィングバックにコンバートされていました柳裕太郎です。ギャ詰めてきました。まあ、ニアでピーダーセン触れませんでしたけれども、その向こうから柳が入ってきました。速いクロスでバウンドもしてたんで合わせるのは難しい。さあ中里の左足、そしてセカンドボール拾ったのは福田です。ボックス内密集になりますが、セカンドボール打っていきました。そしてこぼれ球押し込めるかというところ、ネットが揺れました。 YCC 横浜追いつきます。1対1。ボックス内かなり密集の中でのゴールと、ここはかなりこのセカンドボール福田が拾ってからの、まあ、何度もシュートを打ってた茅沼、そして最後は押し込んだのは藤原でしょうか。茅沼が打って藤原が打って福田が詰めて、最後は藤原ですね。さあ PK です。完全に逆をついていきました福田翔。 YSCC 横浜2点目です。スコアの方は2対1。天皇杯の1回戦、鹿児島とのゲームでギラバンツ北九州のゴールキーパー吉丸 PK 戦で、2本止めていたというところもありましたが、ここは YSCC 横浜の21番福田翔が PK を絡め取った YS 横浜。古賀の盾、もう一度古賀狭いところをかいくぐる、古賀に来た、折り返す、シュートまで行った、こぼれ球福田。最終盤狭いところ崩してこぼれ球福田翔、2試合連発今シーズン7点目。茅沼のシュートいち早く反応しましたこぼれ球福田翔。誰よりも早くこのセカンドボールに反応していました。今シーズンの好調、その様子がうかがえるような、中央前につけようというところアンカーの中里、いいボールダッシュから左、さあ野本が切り込んでいきます。シュート打てるかというところ、中福田だ、来た、いきなりの得点が決まりました福田翔のゴール。前半1分です。福田翔が今日も決めてくれました YSCC 横浜、これで実に3試合連続のゴールということになります。今シーズン8ゴール目。ボランチの位置、中里のいいボールダッシュから、まあ、堂本の抜け出しがありました。ここでフリーの福田に渡って、その右足見事に流し込んで決めました、まあ、ドリブラーこの堂本の運びも非常にいいプレーになりました。キーパーは辻修吾、今日選手でも奪っている福田翔、 PK です、決めました、同点。拳を突き上げるサポーターに大きくアピール、福田翔の2点目です。この男チームを救います。YSCC の無敗は、さあ残り時間ほとんどないという中でのプレーになります。レフリーまだ笛吹きませんが、シュート入るか、入った福田翔ハットトリック。アディショナルタイム最後の最後で逆転劇、こんなドラマチックな結末が待っていました。ここで試合終了、すごい試合になりました。
クルバックシュート打った、決まった、ゴール。沼津にちょっと一瞬の隙もあったのかというのを、ずっと見れていなかったんで、このプルバックのボールは非常に良かったですね。柳ですよね、これね。そうですね、これで2対1になりました。見事なゴールが決まりました。さあこれで、まあ、ゲームとしてはですね、下沢狭いところを通していく、田中純平が中に絞ったまま通していく、茅沼からワンタッチ、肩入った佐藤、茅沼外回る、ゴールの正面だ、佐藤大輝。カウンターの形になりました。足元にボールが入って47番佐藤、周りを使って見せておいて見せておいて、強いシュート、ここからの左足、反応した青木の両手を弾いてゴールネットを揺らしました。左サイドマッチアップになる、カットインで中を伺います、中央にあろうよ、ここに古賀です、左堂本得意のドリブルありますが、また抜き中あろうよだ、マイナスのボール、シュート決まりました、佐藤大輝左のゴールです。ファーストシュートが YSCG ホームチームいきなりのゴールになりました。連続のゴールです、佐藤大輝。ご覧いただきましょう、古賀俊太郎から左サイド、堂本が股抜きから古賀、折り返したところ、佐藤の左足です。ゴールキーパー今村も反応していたんですが、少し逆を取られたというような中心でした。で堂本、ここは高安が体入れて前に蹴り出しました。金崎うまく奪った、アナウンサー茅沼がうまく入れ替わって左足振り抜きました。前半早い時間で同点に追いつきました YS 横浜、シーズン3点目。元琉球のこの花房、うまくインターセプト、そして入れ替わった茅沼、見事左足でネットを揺らしました。花房からのパス仕留めた茅沼、白井も寄せます、琉球寄せていきますが、ちょっとスペース空いてるんで裏へのパスが通る、カルロサウアローヨ折り返した、茅沼落として打ってきた、 YS 横浜逆転、柳です。カルロスアローヨが右の後ろ抜けて、茅沼冷静に落としました。そして長い距離走ってきました柳。